瞬間レシピマンジェ。このコーナーでは旬の食材を使って簡単にできるまかないレシピを福田シェフがご紹介。万能な香草パン粉を使ってスズキの香草パン粉焼けを作りたいと思います。使う食材はこちら。まずは便利な香草パン粉作りから。まずはパセリとミントの葉をミキサーにかけます。パン粉を入れます。さらにパン粉を加えて再びミキサーに。続いてニンニクをすりおろしパン粉と混ぜ合わせます。ホタテとかも美味しいですし、あと鶏肉、豚肉、お肉系でも合うんで、ぜひ試してみてください。で、香草パン粉はこれで完成になります。香草パン粉は冷凍庫に入れれば1ヶ月程度は保存ができるので、作り置きしておくと便利に使えるそうです。そしたら塩コショウします。オリーブオイルをひいたフライパンでスズキの両面に焼き色をつけます。ここでトマトソース、パスタに使ったやつを塗っていきます。で、ここで先ほど作った香草パン粉をたっぷりと乗せて、オリーブオイルを軽くかけて、そしたらオーブンに5分ぐらい入れます。スズキが焼き上がったら皿に盛り付けてルッコラと岩塩を添えれば完成です。スズキの香草パン粉焼きになります。香草パン粉焼きにすることによってワンランク上の料理が作れますので、ぜひ試してみてください。